胸クリーロボタルサイファナサースルーファコリスはホタルカの昆虫の一つ。体長は6から8ミリメートル。背面は多少光沢があって黒から黒褐色で全胸だけが大々赤色をしている。頭部は荒い天国が不均等に散らばる。前頭は平たくて幅広くくぼみがあり、その中央前側に縦溝がある。触角は黒い毛が生えており。 1> 第1節は太くて長く、第2節はごく短く、第3から10節はほぼ同程度の長さでそれぞれから同じくらいの長さの2本の横絵が出る。ただしこの横絵は、メスでは短くて突起状となる。第11節は細長くて先端が細くなって終わる。前凶星は緩やかに盛り上がり、黄色の毛が生えており、前側は円形っぽくなって円があり。 粗大な天国が、シワ状に密接している。また中央に、縦溝がある。また後ろの円の両肩内側が少しくぼみ、両端は後ろ向きに突き出している。小立て板はやや細長い三角形で、後端は丸々。少子には黒い毛があり、シワ状に天国があり、ややはっきりした三本の縦脈が走る。腹部は、光沢があって、黒く、軽い天国がある。 幼虫は半円筒形に近く、細長くて丸みがある。頭部は小さく、茶褐色を帯びる。胸部から腹部の背面は全体に光沢のある黒で、腹面は炭光色をしている。腹部第8節に発光器があって炭光色に見える。沖縄枝ヒゲボタルに似ているが、本種の方が光沢が強い。成虫は6から7月に見られる。 幼虫期間は1年を超え、越冬も幼虫が行う。湿潤な環境に多く見られ、山林を背景にした林園の草地、あるいは臨床の草地などに見られ、人家周辺に出現することもある。成虫は、昼夜ともに活動する。産卵は地中に行われる。幼虫は、オカチョジガイなどの陸生貝類を捕食する。歩行能力は低く。 草の上に生い登ることなどはできない。また夜間に地表で連続的な光を放ち、その光は成虫のそれより強い。地中に砂木質を作って溶化する。分布は本州、四国、九州で範囲は広いものの実際の生息地は限定的である。同族のものにヘリアカクシヒゲボタルシイマージノタスがあり、四国、九州から知られるが多くない。 体色が異なり、この種では全体に、暗褐色で全京瀬と鞘羽根の外縁が赤みを帯び、また、触覚の騎状の分子がより長い。他に、同族の種としては、沖縄島に、沖縄騎ヒゲボタルシー沖縄ウィネス、石垣島に、八重山騎ヒゲボタルシーや J アメンシスが知られている。以下、種として、石井保果編、P1054 志村編。 P238 しむら編。P238 志村編。P238 志村編。P238 黒沢田編長、P121 石ほか編。P1054 黒沢田編長、P121 ありがとうございます。